どうぞ今日最後のですね見固めとなりますので、どうぞ一緒に並んでいただきたいと思います。
手お願いします。ありがとうございました。それでは長杉さんの代表者さんと一緒にですね、最初の時のように拝礼したいと思いますので、ご協力お願いいたします。皆さんそのままで結構でございますので、代表者に合わせて一緒にお願いいたします。ゆっくりで構いません。ゆっくり。ではご一緒でよろしく。ありがとう。はい、ありがとうございます。では先生、そのままご挨拶最後のご挨拶副会長さんのお立場でよろしくお願いいたします。長時間にわたりご覧いただきまして本当にありがとうございました。以上をもちまして第32回大乗神楽大会閉会といたします。どうもご苦労様でございました。ありがとうございます。大変ありがとうございました。おかげさまでございました。はい、時間通りに進んでご協力ありがとうございます。ちょっとですね。